はじめまして。私はあれです。あれさん。はい。私の年は22歳です。私の趣味は、もういい？私の趣味はサッカーすることです。サッカーすることです。でもお姉さんを見てから私の趣味はお姉さんを愛することです。ただあなたにだけ届いてほしい響け恋の歌。Kayo Gajaya Nigas, kembali lagi bersama saya yang tidak pernah kembali. Oke. Hah? Enggak. Pada video kali ini saya mau interview bersama Sang. Ya, Iko Sokai shite kurenai desu ka? Dipencet we. Iya nata. Saya tabungan tak. 自己紹介してくれないですか？名前だけでいい。桃子さんと美咲さんです。長い名前お願いします。長い名前？いい、大丈夫、2人だけでいい。じゃあ、はじめまして、私はあれです。あれスミラトです。私の年は22歳です。私の趣味はサッカーすることです。でもお姉さんを見てから、私の趣味はお姉さんを愛することです。愛してくれる。私はインドネシア人です。なんかお姉さんがインドネシアのこと何か知ってますか？インドネシアのこと。あれはインド。あ、それはインドよ。インドネシアじゃない。よ。インドネシアの食べ物食べたことありますか？ナシゴレンとかサテ、パダ、焼き飯。インドネシアは焼き飯です。じゃあちょっと前にしてください。お姉さんはこう。お姉さん、パチパチ。肩は何個ありますか？肩。2個？6個。何ですか？なんかないよ。1、2、3、4、5、6。はっと息を飲めば消えちゃいそうな光がきっとまた胸に住んでいた。手を伸ばせば触れたあったかい未来。メジック見せてあげたいです。yang mana? マジック。私はメジシャンからメジシャン。いや。手を上げてくれないですか？こんな感じで。手を上げて、こんな感じで。今度、メジック。何怖い？怖くないよ。大丈夫よ。じゃあ、すみません、カモン。Iya background-nya goreng dulu, background-nya. Kumaha tuh? Lihat, yang penting mah jelas. Background-nya yang penting. Biasa. Moto mae. Nih,怖い。大丈夫。これ安全よ。もっと広くして。じゃあ目を閉めて。それこそ潰れるの。大丈夫よ。違うマジックないですか？大丈夫。安全メジック。お兄さんのやってる。大丈夫。メジック。怖い？あ、大丈夫。これは何のお祭りですか？だるま祭り。だるま祭り。毎年何回ありますか？
あ、いつもある。いつもじゃない。2月。あ、2月の時いつもあります。そうですか。毎年あります。毎年やり毎ます年2月に。 2月2月の今日何時？9、10。9 8、9、10。8、9、10友達あ、友達がごめんなさいね借りてますそうなのねちょっと来ていいですかお姉さんとして外人はどう思いますか日本では外人が多いですねどう思ってますか悪いとか怖いとか優しいとかどうでしょうどうでしょうどうでしょうある程度喋れたりしたら、はい同じ言葉がちょっとでも違えて、はい一緒に喋れたりしたら気持ちが通じたなっていうのはあるけどなかなか普通にちょっと無線したりするだけではどんな人なのかなっていうのがちょっとわからないっていうかだから怖いなっていう部分はちょっとはありますちょっとあります怖いことがちょっとありますね日本人と外人どっちがいいですかっていうのはないわかりませんお姉さん外人と付き合ったことありますかお姉さんたちないですないです付き合いたいと思いますかなんか外人が優しいしゃべるからなんか付き合いたいと思いますか特にその外国人っていうのを意識するその人と仲良くなってその人がいい人なら例えばきっかけとか出会いとかがあって、で何か一緒にする機会があって何かこう一緒に過ごす時間とかがあった上でその人がいい人だなと思ったらそういうことはあるかもしれないけど特に外国人だから付き合ってみたいっていうのはないかなって思います。はい、わかりました。ごめんなさい。マネさんたちは何歳ですか19歳。19歳。何歳から好き合いますか今まで彼氏と彼氏と17歳からお姉さん16歳今まで彼氏と何人できたんですかあ、ほんま嘘じゃない一人今もまだ付き合ってるんですかもう離れて今も付き合ってる彼氏と別れました。独身独身ですかねいいねちょっとチャンスがありますごめんなさい何歳ですかお姉さんたちは20歳です若いですね高校生じゃないんですか高校生何歳から付き合ってますか彼氏とそうです19歳からお姉さんもいない。付き合ったことありましたあります何歳から18歳から19歳までそうです今までお姉さん、何人できたのか彼氏と数えきれんほどはい数えきれんほど10以上何人10以上10人すごい10人以上で10以上10すごいでも本当に好きになったのは3人日本人そうですかねいつ結婚したいですか25まで25まで23 25まで25 23
25。orang luar negeri gitu. Hah? Sebenarnya orang luar negeri. 外人好きですか？好き。あ、好きですか？Yes, yes. 外人と日本人どっちがいいですか？結婚するのは日本人だけど、付き合うのは外人がいい。メジックと見てくれないんですか？目力？メジック。お姉さん見せてあげたい。マジック？マジック。マジック？いや、目力だと思った。目力。いいですか？見ます。はい。頼んでいいですか？頼む。はい。右の手上げてください。大丈夫？お姉さんがこんな感じで開けて。私を全部知ってしまっても変わらず好きでいてくれるかな。君はまるで別れを告げる。日本で美しいことは何ですか？なんだろうね。なんだろう。美しいこと。美しい、綺麗いこと、素敵なこと。あ、素敵なこと。最近盆栽って知ってますか？盆栽。盆栽。はい。あれにちょっと興味があって、で、なんかああいうなんか静かだけど、なんかすごい迫力があるっていうか、なんかそういうものをこうちょっと大事にするみたいなところが日本の美しさかなって思いました。あ、違うと思う。違います。違います？違います？何だと思いますか？素敵なこと。日本で素敵なことはお姉さんの笑顔を見ることです。私を全部知ってしまっても変わらず好きでいてくれるかな。Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. そうです。じゃあせーの、大きい声でね。いるかな？せーの。Jangan lupa subscribe. OK。愛してる心から